次の方どうぞ。はい。この人が花のプリンセスの生みの親。アンナ、ごきげんよう。まあ、たくさん読んでくれたのね。はい、ありがとう。私、花のプリンセスが大好きです。私、花のプリンセスみたいな人になりたくて、だからもっと花のプリンセスのこと知りたくて。花のプリンセスは王子様に会えるんですか？最後どうなるんですか？ごめんなさい、私はその質問には答えられないわ。私はこの絵本の結末を書くつもりはないの。どうしてなんですか？その本がたくさんの子供たちに読んでもらえるようになったからよ。花のプリンセスはもともと自分の娘のために書いたものなの。プリンセスのような人に育ってほしいという願いを込めて。もちろん結末を書こうとはしていたのよ。でも子供たちからもらった感想のお手紙を読んで考えが変わったの。みんな思い思いにプリンセスの未来を想像していたわ。娘が想像した未来もとても素敵で幸せな未来だった。思いの数だけ物語はある、そういう本でいいと思ったの。あなたの中にもプリンセスにはこうなってほしいという未来があるのでしょ？それは…それがきっとあなたにとっての花のプリンセスなのよ。私の花のプリンセス…